thanks to Dr. Valen's research and some clever developments done in engineering, this skeleton key should allow you to breach the alien compound. We've only got one chance to make this work, though, so let's make sure we do it right. めっちゃ緊張するわ。どうしよう、失敗したらもう終わりやからな。っていうか、女性ばっかりやな。ギブソン以外全員女ですわ。さあ、行きましょう。ここ登って、ここが通路になってるんですね。で、ここで合流すると。で、こっちも同じく。二手に分かれている状態ですね。でね、もうこの XCOM はもう部隊をね、二つに分けるといったね、戦略はね、絶対もうダメなんで、どっちか固まっていきます。こっち行きましょうかね。とりあえずね、ここまで行ってみます。ちょっともう失敗できないんで、かなりちょっとずつ行きます。緊張感がね、なくなってね、ダッシュとかしちゃうとね、もう一瞬で終わっちゃうんですよね、これ。いかにね、もうその緊張感を解かずに、やりきるかというのがね、このゲームの一番の最大のポイントですよ。いろんな音がしてますわ。何体ぐらい出てくるかな。かなりの数が出てくると予想されますので、こっち行ってみようか。あ、来ないね。あこっちもあんのか。道3本に分かれてるんですね、これ。なるほどなるほど、思い出してきたぞ。よし、とりあえずね、ラインを守りつつ行きましょう。大丈夫っすね。オッケー。いきなりサイバーディスクとか出てきそうな気するんですけどね。なんかそんな記憶がありますわ。もう何年もやってないんでね、ちょっとあんま覚えてないですけど。うわー、サイバーディスクの音してますね、やっぱ。遮蔽物がない。どうしよう。遮蔽取れないね。あら、どうしようかな。ちょっとこれやりにくいな。とりあえずギブソンでここまで出ます。おお、何や何や何や急に喋んなよ。びっくりするやんけ。ステーシスや。オッケー、出ませんね。てことで、このライン、あ、リーナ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 もこのラインまで行きましょう。で、もしね、エイリアンと遭遇した場合でも、ラン&ガンでね、回避できますので、とりあえず、アサルトを一番先に動かすといった感じで、このアサルトのラインを守りつつ、進軍していく。この感じで行きましょう。うん、では、ここも遮蔽物取れねえな。ここまで行ってみようかな。出そう。おー、出ん、まだ。おー、出ないか。まだ出ませんか。近いな。めっちゃ怖い。こんな恐怖感じるゲームないよ、本当に。もう兵士死んだ終わりやからね、このゲーム。ふぅ、ここは大丈夫そうかな。大丈夫そうやね、ちょっと。
ふう疲れるわ。まだ始まったばかりですけどね。こんなに手に汗握るゲームないですよ。 XCOM 2もね、面白かったらいいんですけどね。クソゲーやったらどうしよう。まあ、大丈夫と思いますけどね。ちょっと雑談をやめとこう。ちょっとね、気がそれてね、ミスしてしまう可能性があるんで、ちょっと集中しますわ。ここ大丈夫っぽいな。なんかこういきなり出てきたようなね、そんな記憶があったんですけど、大丈夫やな。よし、どうしよう。ここでちょっと来そうな気するな。おー、入らんかい。そうか。女性舞台かっこいいな。やめて、その音。絶対ここ近くにいて。うわあ、来た。よっしゃー、来た。うわー、マジかよ。おー、入ってくんなよ。おー、あかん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 。これはサイバーディスク倒すときは拙者で倒すと爆発ダメージが入ってしまうので、ちょっとね、1マス以上開けとかなダメなんですよね。で、こいつ監視しよったからな、今。とりあえずね、ギブソンこっちまで移動させて監視を解きましょう。ここでいいか。電光反射じゃ。シェキター。ふう、ここクリサリドはまあまあ大丈夫でしょう。こいつよね、問題は。 100% ね、いきますよ。オッケー。で、リーナも 100% スコンといくぞ。オッケー。まああとは楽勝やね。どうしようか。この辺いっときましょうか。オッケー、ナイス。よし、来た。このね、爆発ダメージが入るからな。よし、新人さんで倒しましょう。 89%、 OK。 よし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 、いいぞいいぞ。あら、まだか。じゃあエヴァーさんでお願いします。 OK、 来た。とりあえずサイバーディスク一体、まだまだ出てくると思いますけどね。みんな優秀やな。この舞台やったら安心かな。またサイバーディスクの音がまたしてましたね。もう一体いてますね。ギブソンをここまで行こう。出ねえな。ちょっとどういうマップやったかあんま覚えてないな。下かな。はあ、はあ、こういう感じになってんのか。なるほどな。そんなに広くなかったかな。こっから降りれんのか。降りれるかな。大丈夫かな。うん、とりあえず行きましょう。よし、問題なしやな。
どうしようかな、これちょっと上上がらすか下から行くかどっちかっすね。これちょっと様子見ましょうか。ここちょっと見に行ってみようかな。あ、こっから降り、あ、こっから降りれるかな、飛び降りるかな、大丈夫っぽいね。上から行きましょう。なになになに、ドローン、ドローンだけ、嘘、ドローンだけってどういうことやね、ややこしいな。ちょっとどうしよう、ノラのねゾーン内でドローンぐらいは楽勝で倒せるんですけど、ここで車線入るかな、あ、入らんな。どうしましょう、入らんね。サイバーディスクがいるってことですからね、ドローンがいるってことは。あ、でもドローン単体で出てくることもあったっけな、もしかしたら。ちょっとあんま覚えてないな、ドローン単体で出てくるのか。83と 100% こっち倒せますね、倒しとこう。 OK、 あとは車線が通ってないよね。ギブソンをラン&ガンでここまで行く。 OK、 これで入った 100%OK、 よし、ここはドローンだけっぽいね。おお、来たー、ヘビーフローター来ましたね。まあ大丈夫っしょう。ただちょっとね、まあ、あんまりロケーションが良くないっすね、戦いにくい。下まで、ここまで降りれるか、ここまで行ったろかな、大丈夫かな、いけるっしょ、問題ないっしょ。 OK、 ここで 100% ね。はい、でまあやるんであれば、どうしようか、ノラは、ノラをねここまでやって、よし、ここでね、こっち側 96%、 ここを倒せたらな、ヘッドショットいきましょう。嘘、ちょっと待ってよ、ノラ、ちょっと待って、マジかよ。どうしようどうしようどうしよう、ちょっとこれはまずいわ、ノラ頼みやのにな。 61% か、ここ当たってくれたらいいけど。リーナをラウンドガンでここまで行きましょうか。ちょっと倒しとかね、厄介やな、ここまで行って大丈夫かな。今日そんなね一気に出てくることはないと思うんでね。 OK、 来た、こっちよ、こいつを倒しとかなまずいよ。速射で 71%、 これ2発とも当たってくれたら倒せるよ。速射行きましょうか、頼む。 OK、 もう一発当てて、よし来たよーし、これで安心や。いただきましょう。ヘビーで取りたいな、できれば取れるかな。 63%、 OK、 ナイス。怖えな。まあ一気に出てこんかったらね、なんとかさばけると思うんですけどね、固まって出てこられたらね大変なんですよね。それさえなければなんとかいけると思うんですけどね。まだ出ないね。大丈夫かな、みんな行っても。どうしようかな、ここの何、このベッドの中
人が動いてるんですよ、これ。ほら、手動いてる。気持ち悪い。こんなんあったんや。知らんかった。人体実験、拉致された人々がここにつけられて人体実験させられてるんですよ、これ。ここまで行って大丈夫かな。ちょっとね、遮蔽物がないからやりにくいな、ちょっと。ここまでは大丈夫ね。ここまで行っちゃおうか、大丈夫かな。OK。あ、ここは？ここは出そうにないね。ここはもう扉閉まってるので。ってことは、ここには出ないかな。出ませんね、ここは。大丈夫や。OK、ここはダッシュしても大丈夫ですね。怖えな、ここ扉開けるの。ヘビーを扉の真横に置く。でね、扉開けた瞬間にエイリアンが出てきた場合でもロケットを撃てるようにね、用意しておきます。で、ノラをこの辺に置いておきましょう。でね、突できるアサルトはね、もう扉の前に置いといて、こんな感じでいいかな。イブソンここまで持っていっとこう。開けます。おおお、こうなった場合にここでロケットが撃てるというわけですね。はい。サイバーディスク出てきてほしかったな。じゃあね、ロケットぶっ放してもいいんですけどね、あんなドローンごときにね、ロケット使うのはちょっともったいないですよね。ここはノラが 100% で通ってるんで、これいっときましょう。で、ゾーン内 OK。 てことでギブソン、ここまで行きましょう。ここまで、どうしようかな。ここまで行こうかな。ここ通ってるんか。 69%。 もうちょっと近づきましょう。ここはね、じゃあゾーン内のノラをここまで移動させて、で、これでまたゾーン内ですよ。ここ撃っときましょう。 OK、 これでまたゾーン内でしょ。 OK、OK。 出ねえな。サイバーディスク来るかなと思いましたけど、来ませんね。まだサイバーディスクいてますね。はよ出てきてほしいんやけどな。でね、足ね、ロボットの足音してるんで、メクトイドをやったらまだいいんやけど、セクトポットとかいうね、ロボットがね、出てきたらちょっとまずいですね。ちょっとずつ行こう。とりあえずヘビーをね、ミサイル撃てる準備だけしとかないとダメなんで、下行ったか、どうしようかな。ギブソンでここまで行きましょう。あら、出ないぞ、まだ。どうしようかな。ロケットがどの範囲まで飛べるかちょっと確認だけしておきましょう。ここまではいけんねんな。ロケットの範囲がここまでなので、なるほど、 OK。 こっちから下行きましょうか。来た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 。オッケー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 。おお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 おこれで。じゃあちょっと撃ってみましょう。 OK。 うわー、いっぱい当たったで。ボス出てきた。
うわー、セクトイド司令官ですよ。おー、よし、監視しやがったからギブソンをここまで走らせましょう。ラーヌがダッシュ。こんだけ体力あったら大丈夫やろ。 OK100% か、よし OK。 もう一発ね、ロケットぶっ放しちゃおうかな、せっかくなんでね。ここ行けますね、ここ行っちゃおうか。こっちしか無理か、ここっすね、ここ行きましょう。よし、ナイス。ここね、ラン&ガンで、じゃあここまで行きましょうか。どこまで行けるかな、ここまでか、ここまで行くかな。よし、よし、来た。 100% こっち、こっち 62% こっち 100% 倒しておきましょう。あー、どうしようかな、ノラで倒せるからね。ノラ車線入ってない、マジか。ノラでここまで来て、あら、1体しか入らへん、マジで。ここ倒しとこう。あのね、セクトイド司令官がマインドコントロール使ってきよるんですよね。なのでね、ちょっと厄介、マインドコントロールされたら厄介やな。ここまで行こう。嘘、ちょっと待ってよ。あらら、射撃精度落ちちゃったな。参った。ちょっと撃っときましょうか。当たってくれたらいいけどね。おっしゃ、ナイス。62%。速射で 47%。62%いきましょうか。もしくは、62%いくか。頼んます。ナイス。で、セクトイド司令官どうするかやな、こいつ。いけ、外れたか。ね、ノラをじゃあここまで入れましょう。ちょっと待ってよ、操作ミスった、最悪や、最悪や。うわー、マインドコントロールきた。やばい。どうしよう。ロケットぶっ放せるかな。シュレッダーロケットはあるんで。うわ、ギリギリ届かへん。マジかよ。ああ、まずいな、ちょっと。ここまでギリギリ行くか。OK。ここで 39% かよ。あかん、ちょっとまずいな。どうしようかな。参った。ちょっと参ったな。あかん、倒せない。どうしよう。一旦前出よう。よし、これで何パー ?53% か。頼んます。ちょっとまずい、ちょっとまずいぞ。うわー、射精入らん、マジで最悪や。まずいな、倒せないね。どうしよう。 39%、やばい、マジでやばい。
28% しか出えんのかよ。ふぅ、あーまずいな。ノラがねマインドコントロールされてこっちに攻撃してくるんで、ちょっとまずい、これはまずい。あーまずいまずいまずい、やばいぞ。ふっとくかもう。おお、当たった当たったけど無理やったな。あーやばい。あーちょっとや、あーやばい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 、あーちやめるやめる、やべえや。あーくそ、おお、ちょっとまずいぞ、大丈夫か。ちょっと待ってよ、ランアンドガンできないからね。よし、ロケットぶっ放しましょう。ここでいけるっしょ。オッケー、これ死んでくれたのはもう。オッケー、来た。え、終わりちゃうんか。え、どういうこと、なんやね。どこにいてんの。サイバーディスクの音がしてるんよ。ちょっと待ってよ、こんな、こっちにいてんのかな。おおおおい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 、ちょっと待ってくれよ、こんな。あたたたた、ロケットさえ撃てりゃ問題ないんすよ。当たらんか、マジかよ。 0%0%。ちょっと厄介やな、変なとこ出てきた。あ、 90%、 ここ行けるわ、ここ行けますね、ここ行きましょうか。 OK、 よし、ラン&ガンで走るぜ。どこまで走れるかな。ここまで走れますね。監視しやがったか。オッケー、ここで 100%。 しゃー、じゃあね、リーナも走らせましょう。ここまで行ってオッケー、 100%。 さあ、あとはドローン一体やぞ、もう楽勝じゃ。よっしゃ、来たー。オッケー。